フラスカータっていうのと、そう今説明しよう。なんだっけ、もう一個地名なのか何なのかなみたいな、サニッタっていうのが最初はちょっとナポリの歴史の一番短いの説明。今ここ入れたで、あなたのいろいろ入れた。これはグアッポのことで、これは愛人、グアッポの愛人。グアッポ、ミスナポリみたいな感じ、こういう女性。ビジコテスト、このナポリの場所は今のアレネッラの名前。昔アンフラスカータなぜほとんど田舎者、いろんな木がいっぱいあって畑がいっぱい。これはほとんど畑、ほとんどナポリ、昔はほとんどまだナポリじゃなくて。これ取っていいですか？どうぞ。僕下手な。あんまり絵がうまくなくて。うまくない、そう。あ、光。はい、大丈夫。この間、行った、ナポリは本当に長い歴史だから、フェニキアとギリシャ人ずっと昔の、町作った。だからほとんどナポリの町、ほとんど港町だから、一番古いはここ。あと歴史ちょっと変わった。ローマ時代ローマだんだん弱いになった。だから外からイタリアは本当にいい場所。アフリカとトルコ簡単つなぐ。だからみんな今日もみんなアメリカも惜しい。惜しい。だからローマ時代終わった。だんだん最初の、だからこのローマ時代とギリシャもついているとナポリの人、あそこで生まれたと、だからナポリはこの、マルマイの、人形の、ことほとんど海よくつなぐ、商売のためにと、釣りものために。最初は一番、の、ナポリの町だんだんもう一回強い町はフランス人、もしナポリいらっしゃる港の、近いあるこのマスキョ男性男アンジョイノニ系は一番古いのフランスの系、ここ弁慶平家フランスのアンジュー家。アンジュアンジュ、これイタリア語になったアンジョイノでアンジュ系。あそこで王様だんだんこのナポリの町、強いになった。だからこんな最初の魂フランスだからナポリもフランスの、一番いい、フランス語はよくも使った、レジネッラの曲しているのレジネッラの曲あるこの曲はほとんど作ったそのグアッパリアの、時代一つの句を書いた。あなたは昨日会ってた、ナポリであなたの友達とフランス語をしゃべる。だから、ナポリの街、喫茶店とカフェシャンタン。だからカフェシャンタン。シャンタンはフランス語を歌う。カフェカンタンテはイタリア語。シャンタン。その喫茶店として当たり前、フランス語しゃべると歌う。だからアンジュ家はフランスのアンジュ家がナポリを治めたんですよね。でシチリアもアンジュ家の手を治めた。そう。南シチリアから。だからほとんど南イタリアほとんど一つのブロックになった。この、最初のほとんど300年ほとんど、だから、
1500年までほとんどフランス一番強い。でもだんだんフランスちょっといろいろどんな国はちょっと問題。一つのこと起こったその時代は1490にアメリカの、見つけたアメリカ大陸が発見さしている。れた。でだから誰がスペイスペインンのだからアメリカからいろんな金と銀連れていた。だからスペインだんだん強いになった。だからこの時代からだんだんフランスの国はスペインになった。これ港町ここあるスペインのある今日もこのもし、インターネットでクワルティエリこの地区はクワルティエリだよ、スペインクワルテール・スパニョーラって言ってスペイン地区と言われてるんですね。スペイン地区地区スペイン地区ここある。だからここある一番有名な道通りはトレドはスペインの町、有名な町。あそこで、よく剣のよく剣一番有名なそうどんなちっちゃいナイフトレド今日もトレド本当に剣を作るので有名なところで。決戦戦うためにこここはスペインエレシネンラでもあなたがトレード町トレド町歩いている歩いてたってそうフランス語をしゃべる。フランス語しゃべるだからこのレジネラの曲レジネンダない心配しない。僕あるあとないねあげる。パソコンである。村の娘は違いましたっけあれはあれは違う。そう心配しないであと、楽譜をあげる。だからこの魂300年以上フランス人だんだん強いになってあとアメリカのおかげでアメリカの金と銀のおかげスペイン強いになった。いろんな、ベルディのオペラドン・カルロス本当にはフランス語でドン・カルロでもドン・カルロスと目の力la forza del destinoある、歴史的なは、イタリアでスペインとドイツ戦う、ヨーロッパはイタリア以外は一番強い国はスペイン、フランス、イギリスでもドイツ、でもイギリスいつでも自分の国ちょっと広がる、本当に遠い、インド中国、ここも、フランス、スペインとドイツできればイタリアの国自分のものになる。だから何回戦争ばっかと戦い。だから最後の時、戦争ちょっと落ち着えるのためにどうする？ちょっとだからフランス、スペインとドイツもある。でもドイツの建物ほとんどある。いつからスペインだんだんもう、強さ、ちょっと曲がった。フランスとドイツもっと強いになった。だから、だんだん作った新しい、王宮は、ほとんどちょっと町の中と戦争の時一番高いところはカポディモンテ。モンテは山の上。カポディモンテ。これは今昔は、王様の住んでいるとこ今、イタリアそう本当に有名な美術館、10年前の8年前、このカポディモンテの上野の本当に素晴らしいのことだから戦争の時ここちょっと危ない
ここ。カプリモンテに逃げた。この、これ作ったバロック時代ほとんど似ているウィーンの、王宮と似てます。どうする戦争、止まるために必ず例えば王様はフランス人、女王様スペイン人、ドイツ人、だからフランス、もそのナポレオン時代の前、フランス革命。フランス革命はマリー・アントワネット、マリー・アントワネットはさマリア・テレサの娘、ウィーンですよ、ウィーンのオーストリアオーストリア合わせた、とドン・カルロスはどんな話、スペインの王様と2世がとフランスフランスの娘のイサメ結婚、結婚するわけですよね。フランスとスペイン、長いほとんど30年経ったの戦いの戦争止まるために合わせましょう、このスペインとフランス一つの国になる。昔は今ちょっと TTP AU と昔は結構だからそうだからここブルボン系だからまだフランス、半分ずつフランス半分ずつスペインよく混ぜたプラス、ドイツから女王様、王様に女王様になる。そうだから何回いろんな王家に入る。一つのことになったらだんだん家族本当に、何回、家族本当に家族じゃなくてパレン親族は短いだからに DNA のせいだんだん若い頃亡くなる考えた誰が呪った呪いによってそうだからいろんな、神父さんと坊主ちょっとだからどんどん親族によって結婚していったからだんだん王様の血が濃くなりすぎて、だから自分の甥っ子姪っ子と結婚してみたいな感じがしょっちゅうだったから、その作った記憶は、それだけイタリアほとんどまだ戦争じゃなくても、記憶はここ作った、1214、1年後イタリアとドイツの、戦う戦争第一次世界大戦の直前なんですね。その時代はイタリアは自分の国になった。だからここで住んでいるサボイ系の王様、イタリアの王様になったんです、ね。サボイはフランスの、フランスの王様の遠いの親戚。そう。だからほとんどナポリ本当にいろいろの文化よく混ぜた、だから難しいと、ナポリ方言じゃなくてナポリ語本当に難しい。ナポリ人も全ての言葉知らない、合わせるスペインの言葉、合わせるフランスの言葉、合わせるドイツの言葉プラス昔のラテン語とフランス語とアラブ語とそうと必ずどこで王様住んでいるどうする貴族さんたち必ずあそこでだから一番偉いと金持ちの貴族は作る教会と建物だからナポリは、どうぞナポリいろんな素晴らしい教会と素晴らしい建物、ほとんど、この王様そんな今美術館になった、これは美術館になった、だから見る、どうぞもしイタリアいらっしゃる、ローマ以外本当にナポリ素晴らしい、本当にナポリあそこで全て一番美しいのこと、そうヨーロッパの一番美しいのことを合わせた、だからナポリ人こんな、今、言ったこの、薬剤がしゃべる合わせたこの、いろいろの一番偉い人の
スペインとフランスとドイツとイタリア人とイギリス人も、ね、どうする？普通はこのお祭りどんな大事なことみんな一番偉いの言葉言う。だからだんだん言葉言葉増えている。ヤクザもナポリってびっくりしたのみんなよくしゃべる。本当にしゃべる。ヤクザも、俺たちもいい言葉言う。だから人の声で街がうるさい。ものすごい。本当にうるさい。そうそうそう。だから、道の中歩いてる歌をこれ当たり前。変な映画のためにじゃなくて普通はどうそうそう。仕事し歌を当たり前のこと。可愛い女の子いると声かけるの当たり前。じゃあこれはミュージカルじゃなくてこれ普通の当たり前のナポリ人のやり方。娘と二人で歩いたらもうしょっちゅう口笛吹かれた。そう口笛もよくつれる。だからいろんなナポリの例えばルナロッサ赤い月はあるこの口笛ですね。そうそう。これじゃ入れた、じゃなくて普通のこと。このレジネッラのこと今いろいろ説明でも大事なことこれはグワッポのこと、ここいろいろヒントと説明でも今とグワッポの愛人のタイプとこれはコンチェルティーノ、だからコンチェルティーノいろいろコントラバス、マンドリン、フルート、ギター、アコーディオン、本当に誰が金持ちいっぱい。あと、グワッポは、ちょっとグワッポとヤクザちょっと違う。だから、これは最初大事な説明。これ、スペイン語の辞書だと。そう、今説明この言葉と、これはその時代の楽譜でもこれはもし、ウィキをインターネットで名前はコピエッレはコピー2つのほとんどこの楽譜あるピアノ伴奏じゃなくて声と楽譜の声とだからと歌詞と時々コードの名前だからここ言葉と、写真と裏は時々は言葉なし楽譜だけ、だから自分ここ例えば最初の言葉ここは始まる、この、曲はグアッパリアの曲このタイプの曲canzone a giaccaそうジャッカはジャケットでもジャケットはちょっと、エレガントなじゃなくてジャッカは一番、だからこのタイプ服装が決まってるとできればクラワットもネクタイもちょっと洒落たネクタイをナポリ人って非常に格好いいんですね。格好に気をつけるんです、ね。これはこの、だからマフィア、ナポリではカモラマフィアとカモラ本当に嫌い時々戦いだからナポリのマフィアは名前はカモラこれずっと昔あるグアポはまたカモラとは違う全然違うグアポはマフィアがそのカモラマフィアはシチリアそうカモラはナポリカモラはナポリあとシチリアのちょっとイタリアはシチリアの上カラビアはンドランゲタとプリアはサクラコロナウニタサクラはセイコロナは冠ウニタつなぐいろんな場所によってこのマフィアの呼び方が違うんですね。時々戦うでそれぞれのマフィア仲良くないんですよね。ナポリではカモラっていうんですね。ナポリのヤクザはね。でもカモラは本当に、マフィアのようにあるコミチョといろいろ。グアポは違う。グアポは違う。グアポは普通は
頭がいいほとんど勉強した。例えば商売もやった。いろいろ。お店の中華にやったり。でもその理由、例えば自分の愛したいと殺したと、自分のお父さん何がこのカモラ悪いことをやった。でも例えばあと国の戦うために。だから自分の正義はやる。自分の力。ワポはこの言葉はスペイン語今美男子。この言葉はほとんどラテン語ちょっとだから例えばいろいろそういろいろオペラ例えばドン・ホセカルメンのドン・ホセは普通の軍隊じゃなくて必ずスペイン人ちょっと自分の格好よく見たフィギュアスケーティングのフェルナンデスフェルナンデスフィギュアスケーターいますから見たじゃあ自分の顔と髪の毛ぴったりとフィギュアスケーティングのためにじゃなくてスペイン人いつもどんなこと神父になった必ず軍隊にはきちんと大事なこともしシェイクスピアの芝居例えばベネツィアのベニスの商人はあるこのからかうこのスペイン人、この女性と結婚必ず一番美しいの、服あとちょっと、鼻高いちょっとスノーブでちょっとお高く止まってる感じだからワーポもかっこいいですよね。いろいろフランスの書き起こあるこのスペインの例えば人のからかうスペイン人自分の格好だから顔と髪の毛一番でも服も帽子もいろいろできればここごめんなさい白黒でもで普通は色だからここ探したほとんど日本文化がない一番近いは歌舞伎の味ちょっと違うでも一番どんなことあっきり言うだから喋り方歌い方やり方日本でも歌舞伎ものってその着るものに気をつけるし詩を書いたりねでも戦いもだから詩書くと歌もできる歌を大事なことは自分の力あっきり見せる、自分の体はほとんどコマーシャルのようにみんなしてこのワポは時々カモラと戦う、カモラは割と教養のない人が多いです、カモラはほとんどお金集まる、だからどんな汚いこと買収とかねワポは違う例えばワポは手伝うの時例えば自分の娘その人はちょっと妊娠にさせられた、でも結婚やらない、お願いします、このワポ優しい言葉でナイフもここある、この女性結婚していいことをみんな映画の中で出てきたシーンじゃなくてもそういうタイプ、モラル的、誰が自分の責任取る時々力入れるでもワポはほとんど力とナイフ珍しい一番力は力の言葉だけはだから力あんまり使わない優しいの言葉でももしこのことをやらない何か起こるみんな知っているこれナイフでよく例えばナイフ刺されたここは時々薬剤が見たでも普通はワポはもしその時ナイフ刺された人自分の警察は僕やった自分で誇りがあるから人に刺されたとは言わないんですね
刺された。No, ma, so, dice quando che- ammazza sì, sì, quando quando ammazza sì. ammazza, Sì. sì. やったこと、sì, sì, それは言わない。もし刺す、警察自分、自僕や。分が刺したって言うんですね。刺された時は自分が刺されたとは言わないけど、この自分が刺した時はそうあの自分自分のがやったという。だから時々ロイヤー入れる、入るんですよね入る。でもみんなロイヤーでしている。これはみんなレスペクトされるんです。いい男。男の正義を保つ。だから警察が入れないところもちゃんと社会的な正義を例えば最後のほとんどこのグワッポの力終わった、ほとんどこの時代は最後のそう、この、年は1898年グワッポ刺された、グワッポはかっこいいだからいろんな自分の力見せるいろんな愛人、だからこの愛した、いいとちょっと結婚しただから、この、男性ちょっと怒っちゃっただから怒った刺した、だからグワッポちょっと分かったこのグワッパリアとグワッポのことだからこのカンソネはほとんど生まれたグワッポの世界は終わった後、でもグワッポとそうほとんど終わった、イタリア全然変わった。ナポリだんだんイタリアの街になった。だからちょっとお金集まるだんだん下がった。前どんな国ここお金よく使う、イギリス人使う。だからこの間フニコラ行ったイギリス人ここで、ベスビウス火山のためにフニコラで作った。だからいっぱいお金。サボイは本当に一番ケチ。だからほとんど使わない。これナポリのためにお金使わない。そうでもナポリいろんな教会とだから必ず毎回ちょっと、リフォームとちょっときれいになる。だからお金かかる。昔は貴族さんたち自分のお金出す。だんだんイタリアになったナポリ昔は素晴らしい。今ちょっと昔のことまだ残ってる。新しいのことほとんどあんまりいいことじゃない。だからほとんどこの年終わったこのグワッポの世界。何がグワッポはほとんど力使わない。だからグワッポ強い。声、優しいの声、どんな命令みんなすぐやる。これはグワッポのこと。町を治めるための、ナポリの、自分たちで治めるためにグワッポという存在が必要だったんです、ね。なんかこう組織じゃなくてそれぞれそういうそれぞれ組織にはなってるんです。そのグループなんですけれども、その中の一番だったんです。だからいろんなグワッポ、いろんなだんだん集まる一番偉いグワッポになる。でも毎回変わる。グワッポの力はすべての、人は自分の下。でも一番難しいは自分の下は女性。もし女性裏切るグワッポの力足りない。だから一番大変なことを歌ったこの曲は愛人は裏切り者になった。別の男性。だから他のグワッポはあなたは、一番偉いグワッポじゃなくて。だからさよなら。だから自分の信用を失ったんですね。女の人から逃げられたってことでね。このことだから最高に悲しいんですよね。彼は一番かっこいいグワッポだったのが女の人に振られてみんなの信用をなくして追い出されるという。それをこう歌にして歌っちゃうんですね。今どこでこの曲この話はどこでなぜこの
ナポリの場所、歌の中言葉ついてる。何がもし、日本の歌曲ついてるは、あなたは京都出身者。みんな考えるこの女性は、男性はちょっと偉い、美しいもの好き、そういうの変、あんまり京都の、人たちみんなそのやつそのタイプじゃなくて、でも京都出身。ナポリといろいろの場所、例えばミラノ系必ず働く。大阪は商売お元気じゃなくて、儲かりまっかっていうわけお金取ったそう、ここお元気ですかそこでミラノはそんな聞いたミラノこんなこと、閉める大丈夫だからナポリは、例えばここもあれ、あなたは、今東京どこへ、新宿一つのタイプ、六本木別の夜はどこでどこへ楽しい、六本木、新宿は、別の、銀座は銀座ナポリあるどんな大きな町あるこの違い、この、リオネサニタ、ワッショサニタとインフラスカータ、今のアレネッラ、ほとんどその時代はナポリじゃなくて、ナポリちょっと裏、ナポリちょっと村の近い。なんかその不思議だと思ったのは、地名で大文字じゃない、大文字じゃないんで、大文字じゃない地名じゃないのかなと思ったんですけど、大文字はちょっと、大文字と小文字ほとんど、ほとんどそんな、大事なことじゃなくて、決めた後、ほとんどナポリ方言は大事なことを聞くこと。だから書き方にはいろいろあるんですよね。そう。本当地名でインフラスカータっていう地名だと思っているんですね。だからこれはナポリの町。あと外あるこの2つの場所。いろいろでも歌の板のことこれは。本当にはインフラスカータ。インしているイタリア語は中中。フラスカは声だ。だからここはすべての食べた果物と野菜作る。そこから作られてる。昔はそんなトラックと遠くから運ばないですからナポリ。だからナポリ大きな町。だから一番あそこそう誰が、田舎者はここちょっと、低いでもナポリ人よく、田舎者は大事でも昔は、秀吉は生まれた百姓出身ですよね。だからそんなレベル低いじゃなくて、ナポリ食べるのことよく大事だから一番美しい女性はこんなタイプ、ちょっとぽっちゃりのがっちり系に見えるけどこれ美しい。これが見てこのポーズ、もしソフィア・ローレンのこれ当たり前これ、美しいの形、ちょっと変してる、こんなポーズは偉そうな感じするけど、日本の女性の格好しないこれはありえないけど、これナポリの女性はこういうポーズをよく取るんですね。ソフィア・ローレンいつもこうやってますし、これ当たり前の美しいポーズ、だからここちょっと、ポーズは着物すべてちょっと、セクラメンの一番ポーズは顔ちょっと曲がった顔だから、この曲は日本曲はセクラメンは
あなたの美しさはシクラメンのようにちょっと顔ちょっとうんナポリ全然違う。あなたはの顔はずっとまっすぐ見える。きりしてはっます。きりしてます。と準備している。気をつけてこの手、よくすぐ飛んでいる。かますことも普通にあるんです。だから、